詩人田村隆一。言葉なんか覚えるんじゃなかった。言葉のない世界、意味が意味にならない世界に生きてたらどんなに良かったか。あなたが美しい言葉に復讐されても、そいつは僕とは無関係だ。君が静かな意味に血を流したところで、そいつも無関係だ。あなたの優しい目の中にある涙、君の沈黙の下から落ちてくるツーク、僕たちの世界にもし言葉がなかったら、僕はただそれを眺めて立ち去るだろう。あなたの涙に果実と書くほどの意味があるか。君の一滴の血に、この世界の夕暮れの震えるような夕焼けの響きがあるか。言葉なんか覚えるんじゃなかった。日本語とほんの少しの外国語を覚えたおかげで、僕はあなたの涙の中に立ち止まる。僕は君の血の中にたった一人で帰ってくる。